これね、うちでは勝手にハンヘールバイトって呼んでるんやけども、その両方を使いこなせると、いわゆるいい職人さんになる。ジュンさん、はいよ。あれ使うと聞いて見に来ました。あれ、今からこの底がどんつきになっている穴を広げていく加工をするんやけれども、こういうスローアウェイチップを使って穴繰り加工していくとか、やり方はいろいろあると思います。ただうちが得意にしているこの大きな旋盤には一つ弱点があって、径が小さいところを加工するのに必要な回転数まで上がらない。なんでうちではこういうバイトを自作して使ってます。これは何？これね、勝手にハンヘールバイトって呼んでるんやけども、もともとはこういう形のバイトが売ってるんやけど、これを七輪で火起こして、で送風機で高温にして、でここを炙ってハンマーで叩いて、こういう形に伸ばしているものになります。カーブを緩やかに作ることで、この湾曲部に力を吸収されすぎずに、前からの強い入力に対していい塩梅に力をいなしてくれるようにしたバイトです。実際に削ってみましょう。ってことで今加工してきたんやけれども、うちでは汎用機を学んでもらってから NC を学んでもらってます。っていうのも、汎用機の方が道具の違いによる加工への影響を理解しやすいから。その上で NC のメリットを学んで、その両方を使いこなせると、いわゆる引き出しの多いいい職人さんになると思います。なるほど、ありがとうございました。